さあ、お疲れ様です。三上石材です。昨日ね、近藤さんのとこ行って、これ、何かわかりますかこれ。これ豆屋って言って、石を、御影石割るときに、こうやって穴開けてこうやっていって、こうやってコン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 やって、パカって割るためのこれ、道具なんですよ。で、これ1個、1000円するんですよ。今、高ーとかと思ってさ。もう今度旦那がこれをなくしたら、1000円なくした、3000円なくしたとか言ってやろうかなって。今ちょっと考えてます。めっちゃ意地悪。さあ、今日も安全に怪我をしないように頑張っていきましょう。じゃあね。